皆さんこんにちは、柔道整復師の中村です。今日はですね、今までは腰痛のストレッチということでお伝えしてきたと思うんですけども、今回も、それに続きまして、違う部位の筋肉をですね伸ばしていきたいと思います。今日お伝えしますのは、こちらの骨盤ですね。骨盤の、この下側から、膝をまたいですねのこちらの骨まで、くっついている大腿、四頭筋、その中でも大腿直筋という筋肉をですね、伸ばすストレッチをしていきたいと思います。こちらの筋肉がまず硬くなってしまいますと何が起こるかと言いますと、骨盤をですね前にこう引っ張ってしまって前傾という形で、こういうふうに前に倒れていってしまうんですね。そうすることによって腰がですね反り腰になりやすくなってしまって腰の痛みにつながってくるというそういった症状が起きていきます。ですので今日はこちらの筋肉をですね伸ばすストレッチをお伝えしていきます。はい、それではやっていきます。今回は横向きでやっていきます。まずこのように横向きで寝ていただきます。そして、大腿直筋自体が二関節筋で、股関節と膝関節に、関与してますので、まず股関節をこう 足首を持った状態で曲げていきます。でしっかりこう持っていただいたらこのまま股関節を後ろに手を引っ張って伸ばしていきます。こんな感じですね。伸びてるなっていう感じがしましたらこのまま20秒、キープしてください。もしこの時に、あんまり無理をして痛みが出るようでしたら、痛みの出ない程度で、引っ張るようにしてください。あくまでも、痛気持ちいいところで、キープしてください。はい、こんな感じですね。はい、今かなり伸びた感じがしてます。これを左右とも、やっていただきますとちょうど前側の硬さが取れてきまして、反り腰になりやすい状態を、緩和できますので、腰痛の予防に、なってきますし、腰痛が痛い方でも、少し痛みが、軽くなってくると思いますので、ぜひ皆さんで、トライしてみてください。以上です。